めえをぶっ倒す。うわっはっはっ行くぞ。こちら。やべ。何をしているカカロット。サンキューベジータ。トイレ。最悪。俺の戦闘力。あと1回、俺は弟よりも多く変身できるの。さあ始めようか。このクーラが地獄を見せてやろう。制する。まだまだやれる。さあ行くぞ。手間か。ではね。そう